それではラスト試合呼び込んでまいりましょう。こちらサイドチームフーライボーフー&ライフー&ライ安直。対するあちらサイドチーム台風ジェネレーションちょっとうまいですからね。これ始まる前からなんかめっちゃ熱そうや。なんか雰囲気がすごいね。いいねいいね。黒いね。出た。何歳かわからないの来た。本当に2年生。全然2年生ですね。だから喋り方めっちゃちゃんと大学生なんで。イベントオーガナイズしますよね。オーガナイザー、奥からね、階段の上から歩いてくるから。いいね、ちゃんと服装もそういう感じになってますからね。話し始めそうですけど、しっかり踊っていただいてよろしいでしょうか。DJ ありがとうございます。それでは2回戦ラストの試合始めてまいりましょう。チームフーライボー VS 台風ジェネレーションバトルスタート。This is a journey into sound. A journey which along the way will bring to you new color, new dimensions. さあ、どっちが先出る？はい、先行はフーライボー。Pop up the volume, pop up the volume. Oh, baby. い
やばいすぎて素晴らしいね。2人は2年生やの2年生エースって感じですね、なんかね。本当に仲いい実力者同士で固めた感じじゃない。あ、本当だちゃんと仲良かった。楽しそう。話が絡んですよ。いいね。一番大学生のめっちゃ声出てたもんね。いやーって言ってたもんね。でもダンスはしっかり雰囲気にやってめちゃくちゃうまかったです、本当に。いやー、これむずいね。俺、ジャッジどういけるいけるいける疲れてるね。もういける疲れてるね、なんかね。これは疲れますね。これ、休憩前に最後のジャッジですから。はい。ジャッジしていただいてお願いします。それでは、2回戦最後の勝者、お聞きいたします。チーム、フルライボ VS 台風ジェネレーション。勝ったのはどっち ?3、2、1、ジャッジ。おー。